身元下ろしだから見れるの。じゃあ毎年よね。鎧の近くかもね。大丈夫だ。やけどさってや。やってんのかな。なんで？いや、桜のように言うけど。でかい。お。おお。
한다니까. 왜요?
花火じゃないでしょ。花火。前地球儀みたいなやつあいは地球土星みたいな。涼しいよね。長岡でしょ。花火が打ち上げる場所がすごく箇所ですよ。長岡とか琵琶湖。一箇所から一箇あれねぶた祭りになったりとか、札幌にも来ますよ。行くんだって。そう、祭り
った方がいいですね。本当だ。無理かと思ってるから。하루가 오르면 심하잖아요.
ほら綺麗ね。そこは話してみたら本当に綺麗だ。綺麗よ。아니 무지가 수리하는 거거든요. 스쿠이트가 계속
뭐 좀 더 많아. 왜안 돼? 내가 납니다. 하나 사니까 이렇게. 사이로
た。 3年も待ってたね。